save the one. That guy. 通勤通学中の皆様、おはようございます。ドクタの世界時事ニュースの時間です。さあ、本日はですね、フロリダ、ディズニーワールドからの話題になります。今回ですね、ここで大変人気のあります、インディ・ジョーンズのショーで、とんでもない事故が起きてしまったというんですね。で、現在はですね、この被害に遭われたキャストメンバーの親族と思われる人物からとんでもない暴露なんかもされているようですので、本日は一体何が起きているのか詳しく見ていきたいと思います。この番組は海外のホットな時事ニュースをお届けします。通勤通学のお供にちょうどいいチャンネルとなっていますので、ぜひチャンネル登録お願いします。さあ、それでは本題です。こちらね、見えておりますが、今回ですね、フロリダのディズニーワールド、ここでね、大変人気のあります、インディ・ジョーンズ、エピックスタント・スペクタキュラーというショーがあるんですが、ここでですね、レイダースでおなじみの名シーン、インディに向かっていくはずの大岩が、軌道を外れまして、観客めがけて落ちてしまうという事故が発生しました。で、そもそもですね、このショーが大変人気があるもので、この映像なんかも公開されておりまして、大きなニュースになったんですね。で、この事故自体はですね、昨年の末に起きたものなんですが、年をまたぎましてね、今年に入りまして、SNS なんかでも新たなね、情報が出てきていると、こんな状態になっています。ディズニーワールドのインディ・ジョーンズのショーで、暴走したボーダーを止めようとして、従業員が負傷した。ということで、早速ですが、こちらですね、ボーダーとあります。こちらが本日のキーワードになります。boulder。非常に大きな岩。ということで、こちらね、ボーダーというのは、岩という意味になります。ちょっとこれ分かりにくいですね。というのもですね、こちらにはあります。皆さんね、お馴染みだと思います。rock ってあるでしょ？これが岩なんですよ。そして、このね、ボーダーも岩。これね、どういう風に使い分けているかと言いますと、日本語でね、岩と言いますと、もうそもそもね、巨大なね、石の塊のことを指していますよね。ここにあります、rock。これは、いわゆる日本語で言う岩のことです。岩全般のことを指してるんですね。そして、その中でも特に大きな岩。まさにね、ここにあります。非常に大きな岩。これをボーダーと言うんですね。つまりね、このボーダーっていうのは、こちらにあります、ロックの下にある分類だと思ってください。なので、これをね、日本語に落とし込む場合は、例えば、大岩だとかね、巨石。こんな感じでいいんじゃないかなと思います。ということで、こちらは、ディズニーワールドのインディ・ジョーンズのショーで、暴走した大岩を止めようとして、従業員が負傷した。フロリダ州のウォルト・ディズニーワールドで、インディ・ジョーンズのライブショー中、大型の演出用の大岩が制御不能となり、観客席に向かって転がり出したため、それを止めようとした従業員が負傷した。ディズニーハリウッドスタジオのインディ・ジョーンズ、エピックスタント・スペクタキュラーで、重さ400ポンド。これね、こちらにもありますが、約181キロです。の演出用の大岩が、軌道を外れて観客に向かって転がり始め、これを止めようとした従業員が弾き飛ばされて地面に倒れた。その後、別の従業員が観客に到着する前に、この岩を止めた。では、まずですね、こちらのショーについて、インディ・ジョーンズ、エピックスタント・スペクタキュラーは、これちょっと脱線します。これね、現代はインディアナ・ジョーンズと言うんですが、日本語ではね、インディ・ジョーンズと言うでしょ。これね、インディ・ジョーンズではありませんからね。ここね、棒がありません。インディ・ジョーンズです。これね、結構勘違いされがちなんで、一応ね、インディ・ジョーンズではなくって、インディ・ジョーンズということになります。インディ・ジョーンズ、エピックスタント・スペクタキュラーは、フロリダ州オーランドのウォルト・ディズニーワールド内にあるディズニーハリウッドスタジオで上演されているライブのアミューズメントショーで、1989年8月25日に開幕した。すごいでしょ。もう30年以上やってるショーなんですね。人気と成功を収めたインディ・ジョーンズの映画シリーズを原作としており、第1作、レイダース、失われたアークの様々なスタントや名シーンをライブで再現している。制作総指揮はジョージ・ルーカス、監督はジェリー・リース、スタントコーディネーターはグレン・ランドールが務めている。ということでですね、これはね、知ってる方も多いんじゃないかなと思います。このショーはですね、もう本当に人気で、日本の YouTube とか見ててもね、ショートでも平気で1000万回とか再生されてますよね。海外だとこれね、3000万回とか普通に再生されてたりするんですが、YouTube でもね、非常に人気のコンテンツで、未だにね、最新のポストで上がってきますよ。このショーがすごいって言ってね。こういったショーなんですね。で、この中ではですね、こちらにもありますが、レイダースのね、様々なシーンというのを再現しておりまして、ここのね、壁がガーッと開いて、名シーンですよ。このインディ・ジョーンズがね、この岩に追っかけられると。こんな感じでね、結構ね、ギリギリのとこまでインディに迫るんで、これすごいですよ、実際見るとね。で、通常であれば、ある程度のところまで追っかけられると、インディがそこで倒れて、このインディの上を大岩が通過していくと。こういった演出になっているようなんですが、今回はですね、この岩が観客の方に落っこってきてしまうんですね。
それがね、まさにこちらでポストされているんですが、ここです。ほら。こんな感じでね、観客に向かって落っこってきちゃうんですよ。これやばいでしょ。で、この岩はですね、先ほどもありましたが、ゴム製ではあるんですけどね、180キロ以上あるということで、正面からぶつかるとね、かなりの衝撃があるんじゃないかなと思います。するとですね、ここにね、この人物が飛び出してくるんですよ、ここ。そしてこの岩に当たりまして、ここですね、はい。この岩のスピードを緩めるんですね。なので、ここを見てもわかりますけど、これゴムなんでね、正面からぶつかった時に弾き返されるわけですよね。そしてこの彼は勢いよく転倒して床に叩きつけられてしまったと。こういうわけなんですね。で、この岩はですね、大きくね、勢いを失いましたから、このように横に転がっていきまして、他のメンバーがこれを制したと。こういう状況だったんですね。で、これね、やっぱり怖いなと思うのは、このショーをね、初めて見ている人たちって、この転がってくること自体をショーの一部だと思ってるんですよね。なので、キャストメンバーがね、お岩にぶつかって弾き飛ばされるでしょ。その時ね、笑い声が漏れていたりもするんですよ。なんですが、実際はですね、こちらのね、角度からよく見えるんですが、この後彼がね、救出されるんですね。抱き起こされますと、ここだとね、ちょっとよく見えないかもしれませんが、頭からね、流血しているのがわかります。なので、相当な勢いで床に叩きつけられたんでしょうね。これでね、この会場が、これショーじゃなかったんだと、ざわついたというわけですね。かなりゾッとしたんじゃないかなと思います。何百万ドルもかけたセットで、しかも観客に子供がいる中で起きたっていうのは正直ありえない。ディズニーがこの人物に大幅な昇給と、ディズニーランド、ディズニーワールドの生涯入場チケットを与えて、公に表彰して、さらに一生食べきれないほどのターキーレッグを送ってくれることを願うよ。すべてのヒーローがマントをつけているわけではない。かなり深刻な怪我に見える。この名もなきヒーローが一刻も早く回復し、長期的な後遺症が残らないことを願う。この人は大惨事を防ぐために、自らの命を危険にさらした。あとね、この方もそうなんですが、明らかに400ポンドないよと。そしてこの人もそうですね。その岩は文字通り空気が入ったボールで400ポンドもない。ショーの演出の一部としてそのボールがいかに軽く簡単に押せるかを見せている。というようにね、言っている人がいるんですが、あのスピードで転がる、あの巨大なゴムのボールが、フクタむしろね、400ポンドでも軽いなと思ったんですが、あれをね、ただの本当に空気の入った風船だと思ってる人が実際いるんですね。だから本当にね、あのボールが観客の方に飛んでいったら、うかつにね、こう手を伸ばしたりして、観客がね、ほんと大怪我してた可能性あるんじゃないかなと思いますね。当然これ球体ですから、数人でね、転がすことはできるんですが、だから軽いと思っている人が実際いるということですよね。この岩はスピードを出して転がるために非常に重く作られています。前に飛び出したあの人は本当に人命を救いました。あれは人を押しつぶしたり、深刻な怪我を負わせてもおかしくはなかった。ディズニーは水曜日、プライバシーを理由に負傷した従業員の怪我の詳細は公表しないとした。これね、このキャストメンバーの詳細、公式には発表されてないんですね。事故を受けて火曜日に予定されていた同アトラクションの公演のうち1回が中止され、岩を使用しない形に内容が変更された。なぜその小道具がレールから外れたのかを検証していると述べている。ディズニーは声明で次のように述べた。回復中のキャストメンバーを支援することに注力しています。安全は私たちの活動の中核です。安全チームが何が起きたのかの検証を完了するまで、この演出要素は変更されます。というような形で、あのキャストはね、その後病院に搬送されまして、治療を受けたということなんですね。そして、このショー自体は継続したということなんですが、なんとですね、あの岩が落ちる演出は、現在は一時的に省略されています。これがね、またすごいなと思うんですが、ちょっとね、見てみましょうか。それがね、まさにこちらになるんですが、なんとですよ、岩がね、落っこってきている体で、インディがですね、その場で宙返りをして、俺は大丈夫だよとやると、こういう演出に変更されているというわけなんですね。で、ちなみにですね、このショーで負傷者が出たというのは今回が初めてではありません。過去にもあったんですね。さらにはこの岩が脱線したというのも初めてじゃありませんでした。で、実際ですね、こんなウィキペディアもありまして、ウォルト・ディズニー・ワールドでの事件一覧ということで、ここにね、インディのショーの項目があるんですね。1990年、3件の別々の事故で3人のパフォーマーが負傷したことを受け、全米労働安全衛生局はパークに1000ドルの罰金を課した。1件目では高速用のケーブルが破断し、これすごいですよ。パフォーマーが30フィート、これ約9メートルですね、の高さから落下。2件目では小道具のはしごが予期せず崩壊し、パフォーマーが25フィート、これ約8メートル弱ですね、の高さから落下。3件目では作動不良を起こしたドアにパフォーマーが挟まれた。その後、より安全な新しい演技ルーティンのリハーサル中に別のパフォーマーが25フィートの高さからコンクリート上へ落下したと。そしてこちらね、悪夢の2009年ですね。この年は本当にすごかったんですよ。さらに2009年8月17日のリハーサル中、30歳のパフォーマー、アリスナフ・バルバノフが回転技を行っている最中に頭部を負傷し、亡した。彼を痛み、翌日の公演は中止された。ということでですね、2009年にはですね、
これリハーサル中ではあるんですけどね、パフォーマーが一人亡くなってしまっています。で、先ほども言いましたが、この2009年というのはですね、もう本当にひどい年でして、もうまさにね、こちらに書かれているんですが、ディズニーハリウッドスタジオのインディ・ジョーンズのショーで事故。1ヶ月で3人目のディズニー従業員が犠牲に。ということで、なんとですね、この年は、この夏だけで3人のキャストが亡くなってるんですね。うち1名は今回のね、インディ・ジョーンズのショー。そしてもう1名はモノレールでの事故ですね。そしてもう1人は、パイレーツのね、キャプテン・ジャック・スパローの、これはアトラクションなんですかね。ここで1人亡くなったと。なので、今回のお岩の脱線というのは、最初ね、あれ見ただけでは、大したことない事故だなと思われた方、いらっしゃったかもしれませんが、ディズニーワールドとこのショーにとっては、かなり重い事故なんですね。で、一応ですね、ディズニー公式としてはね、キャストメンバーの詳細については公表しないんだけども、このキャストメンバーの回復には注力しますよと、このようにしているんですね。なんですが、これね、さすが SNS ですね。これが一体誰だったかというのが、友人によって明らかにされます。この勇敢なキャストメンバーは、私たちの親しい友人、ロバートだ。彼は、6針縫う怪我を負ったが、現在は病院で回復している。元スタントマンで、とっさの判断によって多くの人を救った。どうか彼のために祈ってほしいと。こちらの方ですね。でね、さらにこれだけでは終わりませんでした。ディズニーにとってはですね、ちょっとヤバめな話というのも出てきておりまして、こちらですね、なんとですね、このロバートさんの兄弟を名乗る人物というのが出てくるんですね。ただこれね、実際、本当に兄弟なのかどうかというのは調べようがないんでわかりません。なんですが、非常に興味深い話をしています。これは、私の兄弟のロバートです。彼は新しく導入されたボールがどれほどはめやすいかについて以前から懸念を口にしていました。また、ボールをレール上に保つための杭が壊れていて、それも修理されていませんでした。彼はこれがいずれ起きる事故だと分かっていました。彼は初期からのキャストメンバーでスタント俳優ですということで、これね、真偽分かりませんよ。あくまでも SNS の一つの投稿なんで。でも、本当っぽいでしょ。現在こんな話も出てきているんですね。というのもですね、岩が転がる構造というのは非常に単純でして、こちらですね、これね、15年前の投稿になるんですが、メイキングが上がっています。で、ここでね、こんな感じでテストしてるんですよ。で、実際ね、これを実践しているんですが、わかりますこれ。このね、でっかいゴムのボールが、このね、セットのくぼみの上を自然落下してるだけなんですよ。そうするとさっきの投稿説得力増すでしょ。このボールがね、新しくなり、すごく跳ねやすかったんだと。で、この岩というのは、この溝の上を走ってるだけなので、跳ねるとね、コース外れちゃうんですよ。それってまさに今回起きたことでしょ。いや、だからね、もしこれ、実際ね、パーク側に過失がありましたということになっちゃったら、これ大変なことになっていくので、ディズニーにとってはね、なんとかこれ、ことを大きくせずに、穏便に済ませたいというのが、正直なとこなんじゃないかなと思いますね。お友達が無事で本当に良かったです。彼は本当にヒーローです。早く回復されることを願っています。またここに彼について投稿していただきありがとうございます。ディズニーファンからの感謝を彼と彼の家族に伝えてください。そしてこの方ね、よくわかってますよ。彼がディズニープラスの加入者でないことを願う。ということで、以前ですね、こちらの動画でお伝えしましたが、ディズニーのレストランでね、これディズニーパーク内のレストランではないんですが、ここでね、アレルギーにより一人の女性が亡くなるんですね。アレルギーがあると伝えていたんですが、実際は亡くなってしまったと。そしてその夫がですね、このディズニー側を訴えることになるんですが、ディズニーはなんとですよ、あなたはディズニープラスに加入したじゃないかと。で、そこにはね、何があったって裁判ではなくって、救済で解決しますって書いてありますよ。あなたそれに同意してるじゃないですかと言って、企業倫理がね、もう完全に崩壊していると言って、壮絶に炎上したんですよね。これの後にディズニー側はそれを撤回するわけですが、この方それ分かってて、それを言ってるんですね。この下の方ね、笑っちゃったよって言ってますが、これ有名なエピソードです。近況報告ありがとう。無事で本当に良かった。心から応援しています。ロバートの行動について多くの人が意見を述べていますが、事実として言えるのは、彼のとっさの判断が複数のゲストを負傷から救い、彼らが魔法のような一日を楽しみ続けられたということです。はい、ということで本日はですね、ウォルト・ディズニー・ワールドの大人気のインディ・ジョーンズショー。ここで軌道を外れた大岩を一人のキャストメンバーが身を挺して止め、ゲストたちを守ったという話題を見てまいりました。いかがだったでしょうか。で、これですね、最初に SNS で拡散された動画では、この男性がですね、ちょっとね、このボールに弾き飛ばされて、コミカルに倒れていくように見える動画だったんですよね。なので割とね、この事故最初はね、軽視されていたり、茶化されたりしがちだったんですが、実際ね、別の角度から見てみますと、この方ね、当然勢いで転がってくる、ボールを手を添えてね、ポンと止められないというのは、分かったんでしょうね。なので肩をね、クッと入れて、体を当てるということをやってまして、これほんとよくわかってる方なんだろうなと思いましたね。で、おそらくですね、ディズニーは今後ね、これを内々で処理していくんじゃないかなと思うんですが、もうすでにですね、SNS には、
最近特にね、その安全性に問題があったんじゃないかと指摘されていたりもするので、そもそもの構造を大きく変えたりするのかもしれませんね。皆さんはこれについてどのように思われたでしょうか。ということで、本日の動画は以上になります。この動画良かったよと思っていただいた方、ぜひチャンネル登録、グッドボタンお願いします。それではまた、通勤通学中にお会いしましょう。